隣の席の増田くん。武田美穂。作絵。私、今日学校へ行けない気がする。だって、頭が痛い気がする。お腹が痛い気がする。熱があるような気がする。はあ、頭が痛くなればいいのに。お腹が痛くなればいいのにな。学校行きたくないな。熱が出ればいいのにな。そうだ。公園へ遊びに行っちゃおう。先生、美穂ちゃんがずる休みします。隣の席の増田くんは、机に線を引いて、ここから出たら仏道って睨むの。消しゴムのカスがはみ出したら、椅子を蹴るの。あたし、算数が嫌いなの。先生、美穂ちゃんは手を使ってます。2+1 は右手だけでできるけど、9+3 は両手を使っても難しい。10+11 はどうするんだよ。ははは。って増田くんが笑うの。あたし、給食のシチューの赤い人参が嫌なの。鶏肉も嫌いなの。でも、こっそり残すと、増田くんが大きな声で、いけないんだ、また残してるって言うの。あたし、体育の時間も苦手。縄跳びが苦手。かけっこも苦手。それなのに、増田くんはとっても得意。どうしてもって言うなら教えてやってもいいぜ。いい。いじめるから。下手くそなくせに言わんなよな。昨日、帰りの時間に喧嘩した。お誕生日にもらったいい匂いのするピンクの鉛筆、気に入ってたのに増田くん折っちゃった。消しゴム投げたらびっくりしてた。それから睨んでた。慌てて帰った。けど今日学校へ行ったらあたし撃たれるんだ。嫌だな。学校へ行きたくないな。増田くんに休んでほしいな。嫌だな。おはよう。おはよう。あれ？増田くん、そんなとこで何してんの？別に。ドキ、ドキドキ、ドキドキ、ドキドキ。
おい、ごめんよ。と言って、増田くんがぶった。帰りに足し算教えてやろうか。いい。いじめるから。